お疲れ様です。健康ちゃんです。1週間のランチ記録です。まず月曜日はサラダだったりグレープフルーツ、それからサンドイッチです。火曜日もサンドイッチです。サンドイッチ大好き。水曜日も残った卵サラダでサンドイッチです。木曜日もトーストを食べました。なんかパン食多いですね、今週。最後までパン食でした。ではでは皆さん1週間頑張りましょう。またねー。